空海メガマス。はい、というわけでおはようございます、釣り子 TV です。これね、メガバスのシーバスロットですね、空海ね、新しいシリーズで、まあ、こんな感じのね袋に入っているんですけども、これね、俺の竿じゃないんですよ。会社のね同僚が何かねシーバスで使うスーさんとかね、そういった X の80ジュニアであるとか、小型のプラグを、遠くにねプレゼンテーションして、それでおかっぱりでね、シーバスを狙っていきたいんだとかね、そういった要望で何かいいものないですかね、釣り竿、ただそんなに予算はかけられないよっていうことで、なんかいいものを見つけたらちょっと連絡してくださいって言われていて、それでね、探してきたのがこのね、空海なんですよ。このね、空海っていう竿はめちゃくちゃ、高いんですけども、これがねなんとね実は、ジャンク品ね、中古釣り具屋さんで、まあ、タックルベリーですけども、ジャンク品のコーナーにね、自分よくパーツ取りとかでね覗いたりしてるんですけども、あれこの空海これどこが悪いんですかってね、ジャンク品のコーナーにあったんですけど、すごい綺麗な状態のこの空海がね中古で置いてあって、で友達と見てね、これアリじゃないのって言ってね、アリですね、うん、それ買いますっていうことでね、それでもってね買ってきたんです。まあね、一応何回もね本人と確認してね、あと自分の方でもこう見て、大丈夫そうだねなんていう感じで買ってみたんですけども、早速ねどんな竿か見ていきたいと思います、ね、あとどこがジャンク品なのか、ここはね皆様にせっかくなんで動画で判断していただこうかなと。じゃあね早速開けていきたいと思います。じゃじゃーん、出てきました。いやね、まずね見てもこう綺麗なんですよね。すごいね、別にロゴのスレとかもねそんなになくて、全然綺麗じゃんっていう感じでね。でよくそのジャンクコーナーには例えばこのガイドがね割れがありますとかね、このガイドが割れていたりするとそのPラインが切れたりするので、まずねそういうところは大丈夫なんですよね。スレッドのところもこう結構ね綺麗に綺麗に、そんなにまあ空海自体が出たばっかりの竿ですからね、どうでしょう、まあ、ここも綺麗な感じでしょう。はい、でこちらもこんな感じで先端まで行きまして、あとねその気になるような、あこれ俺につながるかなみたいなね、傷もないんですね。すごい綺麗なもんですね。空海は、定価いくらぐらいなのかな、こう下にテロップで書いておりますけども、これがねそのジャンク品で 14,900円ね、ジャンク品で 14,900円でいいですよっていう感じで売っていて、それでもってそこからね自分の近隣のねタックルベリー、まあ、30% オフのねペイペイのキャンペーンやってるんで、 30% がポイントでキックバックされるのかな、これを使ってね3000円ぐらい戻ってきちゃうっていうね、だから非常に安く買えるんですけども、あここねまずグリップがちょっとここへこみがあります、ね、これここのへこみ嫌だなーなんていう人はねちょっと嫌かもしれないんですけど、まあここはね普段自分で使っててもね結構、ダメージを入れるところなんで、ね、こうロゴとかもしっかりかっこいい綺麗な感じでね、であとここね最近の竿であんまりね買ってなかったですけど、かっこいいですね今のこれメガバスのこんな感じになってるんですね、うん、これはやっぱりねすごいなって、こういうねパーツの組み合わせとかで、ね、かっこよく見せてくるんですよね。でこうグリップが結構スリムな感じでいいなと思ってね、握り込みやすそう、力が込めやすそうってね、
こんな感じのグリップがあって、でここに仕様が書いてありますね。CK86LS ということで 20g ぐらいまでね、投げるのにちょうどいいよ。あ、ここちょっと擦れてたりしますね、ロゴのところね。ただね、ほんとね、何回もね見たんだけどね、嫌な傷とかないし、こういうところのなんだスレッドの付け根のひび割れもそんなね気になるようなのがなくて、はい、でこう次に移っていきます。はい、で何がジャンク品なのかっていうと、ここにねちょっと筋が入ってるんです。この分かります、このね筋部のね補強のとこのこのエポキシにね、筋が何本か入ってる。でもね、これね、表面のコーティングのエポキシにひびがちょっと入ってるぐらいで、ブランクス部に傷とかそういうわけではないなっていうね、そんな印象を受けたんですよね。聞いたらここらしいんですよ。ここのそのちょっとエポキシコートのところに若干のね筋が入って、これの反対側ね、こっちのところですね。はい、こっちのところ。ここのところにも若干こう筋が入っちゃってます。ね、ただこの下のねブランクスのところ見て、ブランクスの方に影響が出るほどのこう欠けとかそういうことではないかなっていうね。あとまあここのところであればね、そのエポキシコーティングとかを重ねることによってね目立たなくすることもできるので、まあ肝心のねこうさっきも言いましたけどブランクス部分がすごいね綺麗な状態だなっていうところで、これ多分買ったらね4万とか5万するね竿だと思うんですけども、それが1万円ちょっとで買えて、まあただね、ここのところなんで、まあ 100% 折れないというか、まあ、100% バッチリっていう状態ではないかもしれないんですけども、ただね1万円前後で買えたら、例えばまあこの竿がね折れてしまったとしても、例えばこういった最新のガイドをね使ってくれているんで、ここら辺の部品取りだけでもね、ここら辺のガイドを普通に買おうとしてもね、まあ5000円とか1万円とかすぐ行っちゃいますからね、そういった意味でもこれはね、1万円ちょっとで買えたんであれば、ぜひもんでありありのありじゃないかなと思って買ってきてみました。ちょっとね早急に何かおかっぱりロッドが欲しい、予算はまあ3万円以上は出したくないなみたいな感じで言ってたんで、ただね結構まあその中でもいいものが欲しいっていう風なね、何か探しといてくださいよっていうことだったんで、この最新式の空海が1万円前後で買えて、でまあ以上のさっき説明したねそういうところだったら、これはおかっぱりでガチガチね、使うのにいいんじゃないかなと思って、チョイスしてみました。これからねその友達に、これね言われたやつ、やっぱり見ても大丈夫そうだったから買ってきたよっていう感じでね、持っていこうと思うんですけども、あやっぱりこれは許せないみたいな感じだったら、まあ俺がね、1万円ぐらいで買い取って、使おうかなって、それぐらいね、この8.6ft でね、この最近の軽い感じのロッドで、で結構ねピッシリとしたね、この空海で結構シャキッとしたね感じなんですね。この感じの遠くに、ね、小さいルアーを入れる竿ってね、なかなか好きな番手なので、もしその友達がやっぱりだからちょっと俺の方で使おうって、ね、それぐらいお気に入りで買った一本でございます。まあ俺の竿じゃないんですけどね。
い。まあまあそんな感じで皆さんどうでしたでしょうか。これありだな、いやーそれはちょっとやめた方がいいよってね、いろいろありましたら、ぜひコメント欄の方にお願いいたします。わあいい買い物したねなんていう方はね、いいねボタンぜひお願いいたします。はい、というわけで、本日の釣り子 TV はこちら、中古釣り具屋さんでですね、メガバス最新鋭の空海、ジャンク品を、買ってきてみたよ。皆様はどう感じましたでしょうか。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。